皆さんこんにちは、こんばんは。レゴニュースのスタッツです。ゴールデンウィークに入ってからどんどん気温が上がっていますね。久しぶりに海に行きたくなりました。今回は新商品やキャンペーン情報、ゴールデンウィークのイベント情報などまとめてお届けします。動画内で紹介するニュースのレゴショップ公式ストアやスタッツ公式サイトの特集ページへは、この動画の概要欄から行くことができます。ぜひご利用ください。まず最初はこちらから。レゴ動物の森、海外の販売店と組み立て説明書のページ。レゴグループ公式 SNS で8月発売の新商品2点が公開されました。ドードーエアラインズで空の旅、292ピース32.99ドル。ドードーエアラインズの水上飛行機と建物のセットです。キャラクターのミニフィギュアはパイロットのロドリーと 100% です。飛行機にはミニフィギュアを前後に2体並べて乗せることができます。旗は2種類を付け替えることができます。全体的にレゴシティの4歳向けの警察署にも近い感じです。広場でトタケケライブ、550ピース89.99ドル。案内所の建物と自動車、広場のセットです。キャラクターはしずえさん、モニカ、トタケケの3人です。広場には掲示板、ステージ、カップケーキのスタンドがあって、少しお祭りっぽいですね。案内所のスピーカーがブロックの裏側を利用したユニークなデザインです。紅葉している木は今回初めて投入されます。街づくりが楽しくなりそうなセットです。余談ですが、狼のキャラクターモニカの英語名オーディは、前作を4年間で3500時間以上プレイしたことで話題になった、アメリカに住む当時87歳のオードリーさんの名前から取ったのではないかと言われています。オーディがオードリーの短縮形の一つであるのがその根拠ですが、真偽は不明です。もし本当ならちょっといい話ですね。レゴ動物の森新商品は2つとも8月発売予定です。パッケージは前回のように日本だけ日本語版のローカルパッケージになると思います。レゴフレンズ、海外の販売店と取説ページで6月発売の新商品2点が公開されました。どちらもサマーキャンプがテーマです。順に紹介します。夏のアドベンチャーキャンプ、628ピース69.99ドル。水辺のキャンプ施設です。杉の木と建物がくっついているデザインのように見えます。カヌー、そして丸太で作ったイカダもあります。アーチの部分はおそらく水面からカヌーを引き上げる場所で、ノブを回すとスロープの角度が変えられる仕掛けだと思います。アメリカだと近場の湖などで夏休みにキャンプが開催されている印象です。アドベンチャーキャンプ、ツリーハウス、1128ピース129.99ドル。こちらも湖畔のようですが、サマーキャンプのツリーハウスです。ロープや滑り台、ブランコ、カヤックなど遊べる仕掛けがたくさんあります。こちらのセットにも桟橋がついていますが、アメリカの青春映画を見ていると子供や高校生がここから湖に飛び込むシーンをよく見ますね。過去に販売されていたレゴスターウォーズのイウォークビレッジにもちょっと似ています。レゴフレンズは6月に新商品が全部で10点以上発売になる予想です。新情報が出次第またお知らせします。次は前回の動画で非公式情報を紹介した直後に公式発表された5月15日発売の宇宙関連セット2つを改めて簡単に紹介します。レゴアイコン、 NASA アルテミススペースローンチシステム、3601ピース36480円。スペースローンチシステムというのは、宇宙船を打ち上げるためのロケットと発射台を全部まとめて呼ぶ時の総称です。略称は SLS と言います。このセットはアルテミス計画の SLS で、高さは約70センチです。人間と比べるとこのぐらいの大きさです。乗組員が搭乗するオリオン号と情報プレートも付属しています。アルテミス計画について簡単に説明します。アルテミス計画は NASA 主導の宇宙ミッションで、月面への有人着陸を目指しています。今回のレゴセットはおそらく2022年11月16日に打ち上げられた無人ミッションのロケットを参考にしたデザインです。このミッションにはレゴミニフィギュアの宇宙飛行士も参加しています。2024年4月の日米首脳会談で、アルテミス計画では米国人の次に日本人が月面着陸することが決まりました。 NASA は少なくとも日本人宇宙飛行士に2度の月面着陸の機会を提供します。日本人宇宙飛行士は早くても2028年打ち上げ予定のアルテミス4からの参加が有力です。日本はその代わりにトヨタと JAXA が開発する探査車、有人油圧ローバー、愛称ルナクルーザーを提供して開発や運用のコストを負担します。レゴアイコン、 NASA アルテミススペースローンチシステムは宇宙ファンにとっては素晴らしいインテリアになりそうです。
天の川銀河3091ピース27,980円、幅65センチ、高さ40センチのカラフルで美しい天の川銀河です。表面はこのように気持ちよくザラザラした感じの立体的なデザインで、スターウォーズでいうフリーブルな感じです。家族や友人と協力しながら組み立てを楽しめます。こちらも天文ファンや宇宙ファンにおすすめです。予算に余裕があればぜひ2つ一緒に飾りたいですね。海外 SNS で公開された非公式の製品情報を紹介します。6月発売見込みのレゴバットマンの新商品です。バットマンメカスーツ140ピース 14.99 ドル、バットポットとバットマンフィギュア713ピース 64.99 ドル、アニメシリーズのバットモービル435ピース 59.99 ドル。バットポットが一番気になります。6月はもう一つバットマンのセットが発売されるかもしれません。レゴスピードチャンピオンズメルセデス2台セット806ピース 49.99 ドル、8月発売見込みです。レーシングカーではなくスポーツカーです。ランボルギーニ230ピース 26.99 ドル、 V12 ビジョン GT オリーブグリーン、すごくかっこいいスーパーカーですね。新情報が出次第またお知らせします。レゴスターウォーズ、レゴグループ公式 YouTube チャンネルでレゴスターウォーズ25周年を祝う3分の動画が公開されました。アナキンのポッドレースとアナキンの影がダース・ベイダーになっている伝説のポスターから始まり、マンダロリアンやアソーカまで各作品にちなんだシーンが続きます。動画にはレゴスターウォーズ25周年記念のミニフィギュア候補と予想されているキャラクターも映ります。最新の予想ではこちらの4名がその候補です。カルケスティス、ヒゲのエズラ、ヤングレイヤ、ナインなんです。エズラは記念ではなく普通のミニフィギュアかもしれません。最後に全員集合するシーンがありますので、そこで確認するのが簡単です。ルーカスウォーズ、ジョージ・ルーカスの生い立ちとスターウォーズ誕生までの舞台裏を描く壮大なストーリーを一冊にまとめた本ルーカスウォーズが5月4日スターウォーズの日に発売です。スピルバーグやコッポラとの出会い、構想から制作、数々の苦悩と挑戦、それを支えてきた恋人や友人との関係など、これまであまり語られることがなかったエピソードがふんだんに盛り込まれた内容です。フランスでは5万部が即日完売しています。帯コメントはゴジラマイナスワンやアルキメデスの対戦など数々のヒット作を手掛けた山崎隆監督が担当しています。かなり読み応えのありそうな内容ですので、スターウォーズファンはぜひ手に取ってみてください。スターウォーズファン以外の人も楽しめそうですので、皆さんぜひ一度チェックしてみてください。現在 Amazon で予約受付中です。レゴアイデア80年代コンテスト、レトロな80年代がテーマの作品を製品化するコンテストのユーザー投票が始まりました。今回のコンテストは半券作品での応募が可能で、レベルの高い作品が多く投票候補の選出が難航したため、投票開始が予定より若干遅れました。さらにこのコンテストから2作品が製品化されることも急遽決定。第1回目の投票終了後に2回目の投票が行われます。2回目の投票開始日は今後発表されます。今回発表された第1回目の投票候補5作品を順に紹介します。 E.T. 地球外生命体、1982年に公開されたスピルバーグ監督の名作映画です。現在ルーカスフィルムの社長を務めるキャスリーン・ケネディ氏も制作で参加しています。投票候補の作品は自転車で満月の前を飛ぶ有名なシーンです。グレムリン、モンスターパニック映画グレムリンに登場する家です。作者はこれまで3度の製品化を勝ち取っている方です。グレムリンはかなり面白い映画ですので、見たことがない人はぜひ一度見てみてください。ベストキッド、こちらも有名な映画です。床掃除をしていたらいつの間にか空手の達人になっていたという少年の話です。グーニーズ、少年グループが洞窟に海賊の宝を探しに行く話です。この洞窟はすごくいい感じですね。有力候補ではないでしょうか。ビートルジュース、ビートルジュースはホラーコメディ映画で、本作にはその舞台となる家と登場人物が含まれています。バットマンよりも1年早く公開されたティム・バートン監督、マイケル・キートン主演の映画です。この5つの作品から1つが製品化される予定です。それぞれの作品のページで投票できます。詳しくはこの動画の概要欄からいけるスタッツの特集ページをご覧ください。ゴールデンウィークのレゴブロックイベント、ゴールデンウィークにちょっと出かけるのにおすすめのイベントや期間限定のキャンペーンを紹介します。
これまでの動画で紹介したイベントやレゴブロック以外の情報も含みます。レゴアドベンチャーズ5月12日まで全国のララポートとラゾーナで開催。さまざまな種類のレゴブロック組み立て体験ワークショップ、マクラーレンホンダの F1 レーシングカー展示、レゴブロック商品が当たる SNS キャンペーン、5500円以上買い物をすると参加できる抽選会などが開催されます。抽選会ではレゴランドジャパンリゾートのペアチケットなどが当たります。スターウォーズデー横浜みなとみらいランドマークプラザと周辺の施設で5月6日までスターウォーズの日のイベントが開催されています。スターウォーズ関連の展示、スターウォーズエピソード1から9まで一挙上映、スタンプラリーでステッカープレゼント、スターウォーズポップアップストアオープンなどが実施されています。レゴストア横浜ランドマークプラザ店ではレゴスターウォーズのメイク&ディスプレイ体験イベントを開催します。レゴの日ハッシュタグ投稿キャンペーン、初めて買ったレゴブロックや自慢のレゴブロック作品などレゴブロックにまつわるストーリーや写真、熱い思いをハッシュタグレゴの日をつけて投稿すると抽選で豪華商品をプレゼントというキャンペーンをレゴジャパンが実施中です。クリアポーチプレゼント、ゴールデンウィーク期間に全国の販売店でレゴブロック商品を1会計税込み5500円以上購入するとクリアポーチキーホルダーがもらえるキャンペーンを実施中です。ネットでもイオンスタイルオンラインでもらえます。レゴスターウォーズの日、レゴショップ公式ストアで5月1日0時から5日までレゴスターウォーズの日が開催されます。条件をクリアすると購入特典が1会計で3つ同時にもらえます。セールやポイントアップも開催されると思われますので要チェックです。レゴストアでも5月1日から店舗と楽天市場店でスターウォーズの購入特典プレゼントキャンペーンが始まりますが、レゴスターウォーズの特典はこちらのみです。レゴスターウォーズの日に買い物をするならプレゼントを3つ同時にもらえるレゴショップ公式ストアが断然おすすめです。全国のトイザラスとオンラインショップで5月7日までゴールデンウィークのセール開催中です。公式 SNS アカウントをフォローリポストで5000円分のギフトカードが20名に当たる抽選会も毎日実施しています。マーベルとコカ・コーラ、5月3日から6日に渋谷ツタヤの1階でコカ・コーラ、マーベル、ザ・ヒーローズというコラボイベントが開催されます。ここにしかない自動販売機やフォトカードを撮影できるコーク最強カードメーカーなどが利用可能です。限定グッズの販売もあります。大阪コミコン、5月3日から5日まで開催されます。ハリウッドセレブが多数登壇、国内外の映画やコミックの最新情報を公開、体験イベントや展示会、グッズ販売などが行われます。海外からも豪華なゲストがたくさんいらっしゃいますので映画ファンはぜひ遊びに行きましょう。今回のレゴブロック最新ニュースは以上です。最後にぜひこの動画へのいいねとチャンネル登録もよろしくお願いします。レゴブロック最新情報はスタッツ公式サイトで毎日配信しています。この動画の概要欄から行くことができますので YouTube と合わせてぜひご覧ください。それでは次回のレゴニュースもお楽しみに。I wanna know.